レジーナを背負っていく選手だと思います。背負うぐらいの、まあ、責任を持ってプレーしたいなと思います。まあ、まず大学もすごいやっぱ周りから聞いて楽しそうで、まあ、やっぱ選択肢にあったんですけど、やっぱサッカー選手としてやっぱ日本のトップリーグでやれるっていうのはやっぱなかなかない機会だと思うので、そこに挑戦したいっていう思いがあった時に、まあ、お声をいただいて、まあ、やっぱ不安もあったんですけど、まあ、挑戦するっていう思いで決めました。藤枝順心高校時代の自分が3年の時で、風奈が1年生の時の先輩後輩っていう感じで、サッカーの面ではすごい大人になったかなとは思います。まあプレーの面ではすごいたくましいというか、もう風奈が出れば安心っていうのが自分の中であるので、それはあります。今シーズン副キャプテンになって、今までは多分個人のところが多かったと思うんですけど、それ以外のこうプラスアルファチームのことっていうのも考えて発言することが増えているような気がします。熱い思いをこう周りに広げられる選手なので影響力もありますし、ああいう選手が活躍することでこうレジーナっていうチームはどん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 成長していくと思うので、よく引っ張ってほしいと思います。もう成長できたのは間違いなく金さん、福さん、まあ、このチームのおかげだと思ってます。まあ、3年目なんですけど、まあ、やっててすごい楽しいですし、このチームでタイトルだったり、まあ、優勝っていうものを取りたいっていう思いがさらに強くなっているっていうところですかね。金さんに優勝カップを掲げてもらいたいです。Wリーグでやっている中で全然知らない人がそのお金を払って試合を見に来て応援してくれるっていうのが本当にすごいなと思って、失点してしまった直後とかどうしてもやっぱ暗くなる空気になるんですけど、それでもやっぱ手拍子だったりで後押ししてくださって、本当にもう力の源です、私にとって。家に帰って新しい用の紐をつけようと思ったら、いつもありがとうって、もう一人で駐車場で泣きました僕。本当にああいう横断幕も自分らが入る会場に着く前から、まあ、いろんな方の力で、まあ、朝早くから来て貼ってくれてっていうなんかのを考えると、やっぱ感謝したいなって思ったんで、まあ、その貼る人にしかわからないという意味を込めてちょっとこっそり書いておきました。あれめっちゃ好きなんですよ。なんかすごい心に響きました。でもどんなに苦しくてもしんどくても最後のホイッスルが鳴るまで走り続けて絶対タイトル取ります。中学校の時の担任でございます。
勉強はそっとしときます、ただ体育大会とかそういう時ですね、長距離はめちゃめちゃ速かったことは覚えています。あとサッカーはめちゃめちゃ好きでしたね。中2の時は川澄選手に大変よく似ていたので、将来川澄と一緒にやれるといいねという話をしていて、実際に今回こういうことになったのでとても嬉しく思います。持ち味の走り回ってタフに動いてほしいと思っています。ルーナ、頑張ってください。妹なんで何とも言えないんですけど、でもギャップがありますね、やっぱり。柳瀬さんの妹さんですか？はい。中学生からの同級生です。他のサポーターさんからよく連絡をいただいて、ルーナちゃん今日初めて喋ったけど、好きになっちゃいそうみたいなのはよく聞きます。懐に入るのがうまいみたいなところはあります。ふーちゃん頑張れまあ、ホームはもちろんそうなんですけど、アウェーでもホームなんかなって思うぐらい本当に大きな声援が聞こえるので、まあ、このファンサポーターとなら絶対タイトル取れるっていう思いです。いや、なんかあれつけるとすごいパワー湧くんですよ。なんか本当にいっぱい今まで引っ張ってくれた金さんのために頑張ろうっていう思いがより一層強くなるので、受け取ってからはデンマークパワーでした。そしてこの瞬間、サンフレッチェ広島レジーナ、初めてのタイトル。まあ、延長まで入ってすっごいしんどかったんですけど、やっぱまあベンチから金さん福さんの声が聞こえたり、本当にスタンドからたくさんのサポーターファンサポーターの声援があったので、最後まで走り切ることができました。3年目なんですけどこのチームでやってきて、やっぱこのチームで優勝したい、まあ、このメンバーと優勝したいっていう思いが強くて、最後まで自分が走り切れるのもやっぱ仲間がいたからできるなっていうのはすごい感じます。もう表せないぐらい嬉しいです。この一番上を知ったので、やっぱもっともっと、まあ、リーグでも優勝したいっていう思いが強くなりますし、レジーナで活躍してもう広島をもっと盛り上げていけたらいいなと思いますし、まあ、この仲間ともっと優勝とかタイトルとかもっと取りに行きたいなと思います。やっぱ試合に勝って、まあ、その最後のホイッスルが鳴った時にみんなで喜び合えることです。いや、もうまさに実現しました。やっぱこういう瞬間をもっともっとみんなで味わいたいなって思います。
絶対レジーナ入れって言います絶対あそこならもうあそこしかないって言います。もう選択肢は一つです。最高です。